大須価格調査隊です。万象寺通りにあります生鮮食品館さなやからお伝えします。浜四つさんです。よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。ではキャベツの価格から見ていきましょう。こちらです。先週と比べて100円高くなっていまして、これはかなり大きいですよね。はい、今で回っているキャベツはですね、冬の寒玉キャベツと春キャベツという2種類なんですけども、うん、寒玉キャベツはピークを過ぎて出荷量が減ってきているのと、春キャベツは先週の雨の影響で収穫量が若干減ったところで仕入れ価格が上昇しています。うん、この春キャベツってと寒玉キャベツ両方ともちょっと出荷量が減ってしまって価格が高騰しているということなんですが、はいはい、この先はどうなりそうですか。はい、この後はですね、神奈川県のポンパルキャベツと夏秋、夏の、キャベツが出てくる予定ですので、その頃にはまた お値段が落ち着くかなと思います。うん、次のキャベツが出てくると出荷量も安定してくるということなんですね。はい、そうですね、仕入れ価格が下がっていきます。いつ頃になりそうです。そうですね、5月からはですねまた持ち直すかなと、5月中旬下旬からは大丈夫かなと思います。じゃあそれまでもう少しの辛抱ですね。はい、さあそしてブロッコリーの価格見ていきましょう。こちらは先週の段階でその前の週より160円高くなっていたんですが、はい、今週はそこから50円安くなりましたね。はい、ブロッコリーもですね今出回っている株はですね、冬のブロッコリーなんですね。うん、でこちらがですね今年の冬1月3月がですねブロッコリーの生育にすごく適していたものですから、環境が良かったので、前進出荷といって育ち切る前に苗を出荷していって4月に入って品薄なんですね。で、学校給食も始まって品薄だったんですけども、お客様の買い控えもありまして、お値段が若干下がったということです。うん、どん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 こう出荷して早直しで出荷したら、はい、今の分のブロッコリーがなくなってしまって、はい、ちょっと高くなりすぎて需要が落ち着いてきたと。はい、この先どうなりそうです。そうですね、キャベツ同様ブロッコリーも夏の品種が出てまいりますので、5月半ば後半からはまたお値段落ち着くかなと思います。そうですか。そしたら5月くらいになるとキャベツもブロッコリーもまた手に取りやすい価格になってきそうですかね。はい、以上大須価格調査隊でした。はい。